皆様ご乗車いただきありがとうございます。新居浜ふるさと観光大使の水木奈々です。本日車内案内をさせていただきますのでよろしくお願いします。その前に皆様にお願いしたいことがございます。途中狭くなったところを走りますので危険ですから、ドアを開けたり席を立ったり顔や手足を外へ出さないようお願いします。また非常の際は係員の指示に従ってください。約束ですよ。このトロッコ列車はものすごいの街新居浜で製造され、2019年3月1日に新しく誕生しました。明治26年日本で最初の山岳鉄道として別所山を走った蒸気機関車別所1号を 83% に縮小しリアルに再現したのです。1号機は豪華な公道に入る時に乗っていた走り車、一般記念で用意したカモ電車があります。当時と全く同じ大きさですので臨場感を味わってください。最後の列車は昭和25年の電気機関車のドレスにしています。その人がここの26年目に